こんにちは。チベットディスウィックではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。弁護士主席大臣はワシントン DC で元米国チベット問題特別調整官らと会談しました。全米民主主義基金はパンチェナマ11世に2025年厚労省を授与しました。ゲルドマ主席大臣代理はダラムサラで専門家感謝シンポジウムを主催しました。チベット亡命議会は複数の外国代表団と交流しました。タラムロマチャングラ文部大臣は中央インドのチベット定住地にある学校を視察しました。ティネチュキ代表はハンガリーの国会議員と会談し、キャブジュ・クンデリン・ターサク・リンポチェと共にスイス議会を訪問しました。ローバート・サーマン教授は英国議会でダレイラマ法への敬意を表しました。チベット人学生がニューディリ国会議事堂でのイベントでトップ12人の講演者に選出されました。先週金曜日、中央チベット政権のベンバチン主席大臣は、特別会合において元米国チベット問題特別調整官らと会談しました。非公式場ではあったものの、この集まりは象徴的な意味を持ち、長年にわたり米国がチベット問題に対して示してきた超党派かつ制度的な支援の継続を反映するものとなりました。2002年のチベット政策法に基づき、米国務省内に設置された役職であるチベット問題特別調整官は、チベット問題に関する対話、調整、そして人権擁護活動のための重要な窓口として、チベットの人々にとって極めて重要な役割を担っています。チベット人の基本的権利と福祉を支援する米国政府の取り組みを調整しています。この会合にはワシントン DC のチベット事務所のナムギョチュル代表及び ICT として知られるチベットのための国際キャンペーンのメンバーも同席しました。パンジェナマ11世現任地域ニマシーは中国政府による強制的に失踪させられている状態が続く中、全米民主主義基金より2025年民主主義功労賞を授与されました。亡命中のタシルンボジ住職シギャブリンボチェが代理でこの勲章を受け取りました。ダレイラマ法がこの特別な機会に際し寄せられたメッセージでは、パンチンラマ11世の教授と成功を願って尽力した経緯を振り返り、その動力が未だ報われていないことに深い悲しみを表明しつつも、いつの日かパンチンラマ11世が尊厳と自由を享受できる日が来ることを強く願っていると述べました。2024年度に同じ勲章を授与された中央チベット政権のベンバチン主席大臣とワシントン DC チベット事務所のナムギャルチョルブ代表も式典に出席しました。この表彰はチベット人が外部からの干渉を受けずに精神的指導者を選ぶ権利を認めるものであり、中華人民共和国による継続的な人権と信教の自由の侵害を浮き彫りにするとともに、パンチェナマ11世の強制拉致から30年という節目を厳粛に刻むものです。先週土曜日、ティーパで知られるダラムサラのチベット舞台芸術団で、慈善信託団体であるラ・チャリタブルトラストの主催による専門家感謝シンポジウムが開催され、中央チベット政権公安省の大臣であり、現在首席大臣代理を務めるゲリルマ氏と中央チベット政権最高裁判所の石山司法委員長がそれぞれ主賓及び名誉来賓として出席しました。挨拶の中でゲリルマ大臣は亡命先でのチベットの民主的な統治制度の発展はすべてダレイラマ法のお導きによるものだと述べ、今後もチベット社会が団結を保ち続けることの重要性を強調しました。さらに亡命チベット人に対しあらゆる行動をチベット内部のチベット人を基盤とするよう促しました。また、ゾイ・ベドフォード事務局長を率いるオーストラリアチベット評議会と懇談会を行い、意見交換を行いました。先週、チベット亡命議会の議長及び副議長は複数の外国代表団と交流しました。今週月曜日、ドマツリ定款副議長と常任委員会のメンバーはアンベッカー派の一行を議会に迎えました。また別の会合では副議長がオーストラリアチベット評議会の代表団と面会しました。両会合において副議長はチベットの民主主義の発展の歩み、亡命チベット議会の機能、そして中国の抑圧的政策の下で続くチベット内部の深刻な状況について説明しました。先週の別の会合では、ケンポスナムテンベル議長とドマツリテカン副議長は、モラム IT リサーチセンター所属のモラム支援者グループと面会しました。
中央チベット政権文部省のタラムトマチャンガ大臣は現在中央インドのチベット定住地にある学校を構築訪問しています。これまでに大臣はメンパト及びバンドラ地区のサンボラチベット校を訪れ、生徒、講師、保護者、そして現地のチベット住民と面会しました。これらの交流の中でタラムトマチャンガ大臣は保護者と教師に対し子供たちに読書習慣、探求心、道徳的規律、そして明確な人生目標を育むよう導くことの重要性を強調し、また子供の総合的な成長を確保するため、家庭と学校のより密接な連携を呼びかけました。メンバではキャンプ及び定住地の指導者らとの会合を開き、学校運営に関するさらなる協議を行いました。大臣は移動の途中の2025年10月29日に、マハラシュトラ州ナーグールのチベット生誕販売市場も訪問しました。ジュネーブチベット事務所のティネチュキ代表はブダペスト訪問中、国連人権擁護担当官のプンソクトブゲシを伴い、ハンガリー国会議員のカタリン・チェ博士、ブダペスト市長のゲルゲ・カラチュニ氏、そしてブダペスト第9区区長のクリスティーナ・バラニ氏とそれぞれ個別に会談を行いました。会談ではチベット内部で進行している悪化する状況、特に偉大ダム建設による生態系への損害や中国のハンガリー及びヨーロッパ全域における影響の拡大について意見が交わされました。また、中期代表は現地メディアとの交流も行いました。さらに、ジュネーブチベット事務所は先週水曜日、キャプジクンデリン・タクサリンポチェと共にベルンのスイス議会を訪れ、連邦国民議会議員のロランス・ベルマン・レイユ氏と面会しました。その後、リンポチェはヨーロッパチベット青年協会とチベット学生ネットワークが共催したチューリヒ大学の講演でヨーロッパ在住のチベット人及びチベット支援者らに向けて演説しました。今週月曜日、ロンドンのチベット事務所はエンナクティングピースと共同で、米国チベットハウスの会長、ロバート・サーマン教授を英国議会に招き、特別講演会を開催しました。サーマン教授は、90歳を超えるダライラマ法14世、知恵と慈悲の大会と題した講演を行いました。この特別イベントは英国議会チベット共闘派議員連盟の議長であり、国会議員でもあるクスロー氏の主催により行われました。講演の中でサーマン教授は自身が過去60年にわたりダライラマ法と築いてきた友情を振り返り、宗教の輪を超えた倫理と慈悲に関する法の普遍的な教えに対し深い敬意を表しました。先週金曜日、STS グループラ校の10年生テンジントゥンドゥンさんがニューデリーの国会議事堂で開催されたあなたの指導者を知ろうと題されたイベントでマハトマガンジーに敬意を表してスピーチを行いました。トゥンドゥンさんはインドの複数の学校から選ばれた上位10人のうちの一人でした。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。